昨日までなかったものが明日からの常識になる。それを人は発明と呼ぶんだ。そうだろう、ミスターエジソン。発明、脳と e パワー。どこまでも走れる電気自動車の全く新しい形。誕生、脳と e パワー。ようこそ新しい常識へ。攻めるね、日産。皆さん、これから私がご紹介するのは電気自動車の全く新しい形です。世界に先駆ける日産の電気自動車技術がまた一つ皆さんに今までなかったワクワクをお届けします。それが e パワー。私が言うのもなんですが、これって大発明です。 e パワーはご覧のようにエンジンで発電して 100% モーターで走るんです。それってどんな魅力やメリットがあるでしょう。例えば電気自動車ならではのパワフルな加速、爽快な走りが充電なしで楽しめます。さらに多減速の多い街中などではアクセルペダルだけで加速減速が行える e パワードライブモードが便利です。新感覚のワンペダルドライブでドライバーをサポートします。他にもモーター走行ならではの心地よい静かさ、クラストップレベルの燃費の良さ、そんな新世代電動パワートレイン e パワーを今回新型ノートに搭載してお届けします。まるで一目惚れするようにアクセルを踏み込んだ瞬間に心奪われる新型ノート e パワー。まずは試乗した方々の声をまとめてみましたので、皆様どうぞご覧ください。一踏み惚れ、ノート e パワー。一目惚れに必要な時間6秒。試乗した誰もが一踏みで惚れる。このまま乗って帰りたいですね。モーター駆動による気持ちいい走り出し、電気自動車の全く新しい形。運転が不慣れな人でも一踏みで惚れる。アクセルだけで加減速、電気自動車の全く新しい形。新米パパも車内の静かさに一踏みで惚れる。20点に。エンジンノイズのない未体験の静粛性、電気自動車の全く新しい形。ぜひ試乗であなたも一踏み惚れしてください。いかがですか。皆さんもこの新型ノート e パワーでひとたびアクセルを踏み込めばと今までなかったワクワクを感じていただけるはずです。あちらの試乗担当スタッフもこれはぜひ一度体験してほしいといつも以上に熱が入っています。皆さんぜひこの機会に試乗して e パワーの魅力をどうぞご体験ください。さて試乗にいらっしゃる前にe パワーの他にも注目していただきたい新型ノートの魅力をいくつかご紹介しておきましょう。新型ノート e パワーはより洗練されたエクステリアデザインに多彩な13色のボディカラーバリエーションをご用意。取り回しのしやすいコンパクトなボディながら室内は想像を超える広さです。さらにハイセンスなインテリア、
こだわり抜いた快適性もどうぞお見逃しなく。もちろん日産ならではの先進安全装備も満載、ドライバーの危険回避をサポートします。日産は革新的な発想と技術で今までなかったワクワクを皆さんにお届けします。まずは実際に新型ノート e パワーを体験して、その魅力をお確かめください。さて本日の試乗のスケジュールですが、ただいま1時10分からのお時間にお二組様ご案内することができます。本日運転免許証をお持ちの方で、免許取得後1年以上経過されている方でしたら、どなた様でもご参加いただけます。受付はギャラリー中央のインフォメーションカウンターで承っております。皆様どうぞこの機会に新型ノート e パワーにご体験ください。本日は日産グローバル本社ギャラリーへお越しいただきまして誠にありがとうございます。この後も当ギャラリーにおきましてごゆっくりとお過ごしください。